五ヶ瀬川は宮崎県北部を流れる五ヶ瀬川水系の本流で、延岡市から日向灘に注ぐ一級河川である。300年の伝統を誇る延岡市流域一帯の鮎漁は秋の風物詩として有名であり、河原の柳葉で鮎を焼く香ばしい香りは、環境省の日本の香り風景百選にも選定されている。上流域の宮崎県高千穂町は、 日本神話の天孫降臨の舞台として知られている。大正末期から昭和初期にかけて五ヶ瀬川と大瀬川に畳包みが計2キロ分が作られた。この内現存する五ヶ瀬川の両岸に残る約980メートル分が平成27年に土木学会戦争の土木遺産に認定されている。上流から戸の瀬、窓の瀬、ら,らぎの瀬、 綱の瀬、大瀬と五つの瀬があることから、五瀬川と名付けられた。また、五瀬の御事に由来する説もある。九州山地の高坂山登録に発し、宮崎県五瀬町西部を北流。一旦、熊本県大和町に入った後、五瀬町との境を成してから再び、宮崎県へ戻る。高千穂町からは南東流に転じ、深い峡谷を形成して蛇行し、 岩戸川、日の影川、綱野瀬川などを合わせる。延岡平野を投降し、延岡市下見和町の東で大瀬川を分派し、北側に分かれるが、そのまま投降する大瀬川の方が水量が多い。その後は、大瀬川と延岡城下を南北に挟んで並走し、川口間際で時子川、北側を合わせ、日向灘に注ぐ。高地補強。ありがとうございます。